なんでまだいるの？他人ババアは消えろ。私はその発言に唖然とした。ここは夫が先祖代々守り抜いてきた家だ。なぜ私が出て行かなくてはいけないのか。出て行くとしたら長男嫁の方だろう。彼女は平然と言い放ち、ニヤニヤしている。じゃあ出て行きます。私があっさり出て行くことを承諾したので、拍子抜けしたのか、彼女は口をポカンと開けていた。私は貴重品と当面必要なものをカバンに詰めて、玄関で靴を履き、家の中を向いて一礼をした。リビングでは長男嫁の勝ち誇った高笑いがこだましている。そして思い出のいっぱい詰まったこの家を後にした。私は晴れ渡った星空を見ながら、今に見てなさいよと復讐を胸に誓った。私の名前はユリコ。今年で82歳になる。夫は15年前に癌を患い他界している。夫は江戸時代から代々受け継がれていた造り酒屋を経営していた。私も店舗で発注や店番などを任せられ、彼と一緒に店を切り盛りしていた。夫が落命してからは後継者がいないので、醸造所と店舗は閉めざるを得ない状況だった。しかし当時エリート商社マンだった長男がその地位を捨て、店を継ぐ決断をしてくれた。私は長男の行動に驚くと同時に、ものすごく感激したものだ。ほどなくして長男夫婦と孫は私と同居することになった。長男は子供の頃から親思いのとても優しい子だった。彼は昔ながらの経営手法に加え、商社マン時代の人脈を武器に次々と新しい販路を開拓していった。その成果もあり、醸造所で作られるお酒は評判を呼び、お店の売り上げは右肩上がりに増えていった。しかし、店の経営が軌道に乗った矢先に悲劇は起こった。長男が60歳を迎えた年に、急性心不全でこの世を去ったのだ。代々受け継いできた造り酒屋は当面の間、閉めざるを得なかった。長年働いてくれていた従業員にも辞めてもらうことになり、心が痛んだ。思いもよらない出来事に、私は呆然自失の日々を送っていた。そんな中で孫との生活だけが残り少ない余生において唯一の癒しとなっていた。孫の翔馬は幼い頃から店で面倒を見ていたので、ことのほか私に懐いていた。私もそんな孫を溺愛した。目の中に入れても痛くないとは本当によく言ったものだ。しかしそれを快く思っていない人物がいた。長男嫁の A 子だ。彼女は長男と結婚した当初は愛想がよく、会うたびに礼儀正しく接してくれていた。ところが夫が天寿を全うし、長男が酒屋を継ぐために会社員を辞めたことで、彼女の態度が変化していった。そして長男嫁の言動は、長男が逝去してからは別人のように一変してしまったのだ。A子さん、今日は妹夫婦が家に来るの。悪いけど料理を手伝ってくれない？今忙しいので無理です。長男嫁は専業主婦とは名ばかりで
家事をすべて私に押し付ける。聞くところによると、マンション住まいだった時は家政婦を雇い、長男や孫の身の回りの世話をさせていたらしい。仕方なく私がすべての家事をしているが、正直体のあちこちが悲鳴を上げていた。忙しいって、あなたいつもスマホいじっているだけじゃない。長男嫁がいつもスマホを見ているのは前から気になっていた。機械音痴の私は彼女が何をしているのかよくわからないが。あら、知らないんですか？今はこれで商売できるんですよ。これだから無知な年寄りは嫌いなのよね。商売って？お母さんには話したところでわからないでしょ。長男嫁は意地悪くそう言って視線をスマホに戻した。私と長男嫁の間には埋まらない溝ができている。そもそも長男嫁は年収1000万を稼いでいた長男が脱サラし、酒屋を継ぐことに猛反対していたらしい。確かに普通に考えれば、それをすべて捨てて造り酒屋に転身するのは信じられないだろう。酒屋の売り上げは会社員時代の3分の1くらいにしかならないのだから。ましてこれまで悠々自適に暮らしていた生活から、私みたいな年寄りと細々と暮らすことになったのだ。それに追い打ちをかけるように、長男が突然病気で命を奪われた。長男嫁の立場になって考えると、私に八つ当たりしたくなる気持ちもわからないわけではなかった。だからいらぬ波風を立てないために、多少のことは私が我慢すればいいと自分に言い聞かせていた。そんな私の気持ちを知ってか知らずか、長男嫁の私への風当たりは日に日に強くなっていく。お母さん、昨日私のお気に入りのカーディガン、洗濯機で洗ったでしょ。ええ、リビングに置いてあったから。あれはクリーニングに出して欲しかったのに。もう、服に安っぽい柔軟剤の匂いがついたじゃない。あら、そうなの？だったらそう言ってくれないと。そんなの察してよ。全く役に立たないんだから。また、別の日のこと。私が台所で料理をしていると近づいてきて。また今日も肉じゃがなの？それにお母さんの味付けって薄すぎて食べた気がしないのよね。鍋をおもむろに覗き込むと、そんなことを言う。ごめんなさいね。年金の支給日前だから余裕がなくてね。でも塩分は控えめにした方が体にいいのよ。これだから貧乏は嫌なのよ。それに私にいちいち説教しないでくれる？長男嫁は口だけは達者だ。料理も洗濯もしなければ買い出しに行ってくれることもない。また彼女はどこかでアルバイトをしているようだが、食費はおろか家に全くお金を入れていない。現在のこの家の収入源は私の国民年金と遺族年金である。多いとは言えない生活費でどうにかやりくりするために、私は家から随分離れたスーパーへ歩いて買い物に行っていた。日によっては疲労で立ちくらみすることもあり、そんな私を心配した孫が部活のない日は買い物をして帰ってきてくれる。今は孫の存在が唯一の支えだ。そんな毎日を過ごす中、私には腑に落ちないことが二つあった。長男嫁の実家は裕福だと聞いているのに、長男がいなくなった今、なぜこの家に住み続けているのか。もう一つは、どうして私に
ここまで攻撃的なのか。孫が私に懐いていることが気に食わないのかもしれないが、そもそも孫の面倒を見てくれと頼んできたのは彼女の方だ。だから孫の愛情の対象が彼女に向いていないのは仕方がない。長男嫁の真意が理解できないまま、もやもやする日々を過ごしていた。それから半年ほど経ったある日、その日長男嫁は朝から出かけていて、家には私だけだった。家の掃除をしていると玄関のチャイムが鳴った。インターホンのモニターを見ると、そこには長男嫁の母が立っていた。彼女と会うのは長男の葬儀以来だ。私よ、玲子よ、早く開けてちょうだい。長男嫁の母は顔も声も怒っていて、なんだか嫌な胸騒ぎを覚えた。私は玄関に急いで行き、ドアを開けた。ご無沙汰しています、玲子さん。今日はどうしたんですか？どうもこうもないわよ。あなた、私の娘にいつもひどいことを言っているって聞いたけど。え？かわいそうに、あの子、こないだ泣きながら電話してきたわよ。長男嫁の母が何を言っているのか理解できず、口ごもってしまった。話があべこべすぎる。毎日、家政婦のようにこき使われ、罵声を浴びているのは私の方だ。私はそれを長男嫁の母に伝えたが、罵詈雑言で私を続けざまに罵った。鬼姑って、あなたのような人のことを言うのね。あの娘はお嬢様育ちだから、お宅のような庶民に罵詈雑言を受けると、すぐ心が折れちゃうのよ。ですから、誤解です。それは事実ではないんですよ。あなた、この後に及んでまだ白を切るつもりなのね。自分のしたことを素直に詫びなさいよ。何の権利があって、私の大事な娘を悪く言うの？彼女のあまりの剣幕に、次第に立てつく気も失せていき、ただただ黙って聞いていた。そもそも長男嫁はどうしてそんな嘘をつくのだろう。逆上している彼女とは対照的に、私は自分でも驚くほど冷静にそんなことを考えていた。やがて言いたいことを言い終えたのか、長男嫁の母はブツブツと独り言をつぶやきながら帰っていった。ある夜、私は洗い物を済ませ、台所で、ふぅ、と深いため息をついた。風呂上がりの孫が冷蔵庫から麦茶を取り出しながら、その様子を見ていたのだろう。ばあちゃん、どうしたの？ため息なんかついて。悩み事があるなら相談に乗るよ。翔ちゃん、ありがとう。大丈夫よ。なんかあったらいつでも言ってくれよ。俺はばあちゃんの味方だからさ。孫はとても優しい子だ。いつも私のことを気遣ってくれる。正直なところ、心身ともに疲弊していた。孫の優しい言葉に目頭が熱くなり、思わず涙がこぼれそうになった。しかし、孫に余計な心配をかけたくなかったので、ぐっと涙をこらえる。私は、孫が味方でいてくれるという力強い言葉に、一歩踏み出す勇気をもらった気がした。いつまでも、こんな状況のままではいけない。孫は麦茶を飲み干すと、2階の自分の部屋に入った。しばらくして、長男嫁がスマホを片手に家に帰ってきた。そして、台所に入るなり、彼女は怒鳴った。ねえ、私の晩ご飯の用意ができてないじゃない！今朝出かけるときに、今日は晩ご飯いらないって言ってたでしょ？予定が変わったのよ！ああ、
お腹すいた。それなら連絡してくれれば。つべこべ言ってないで、早くコンビニで何か買ってきなさいよ。私はこれまでエスカレートしていく長男嫁のわがままに耐えてきたが、思い切って胸の内を吐き出すことにした。いやよ、私はあなたの家政婦じゃないのよ。長男嫁は私が反抗するとは思っていなかったのか、少しひるんだ表情をした。何よその態度は。あんたは私の言うことを聞いてりゃいいんだよ。長男嫁の言葉遣いが突然乱暴になり、血走った目で私を睨みつけた。だけど何も怖くない。私も強く言い返した。じゃあ聞くけど、この前あなたのお母さんがうちを訪ねて来られたのよ。何でも私が毎日あなたに罵声を浴びせているそうじゃないの。どうしてそんな嘘をつくのか説明してちょうだい。うるさい。お前には関係ないだろ。長男嫁は明らかに動揺している。私に嫌がらせをするのには何か訳があると、その時確信した。そこで私たちの声が聞こえたのか、孫が2階から降りてきた。どうしたの、大きな声出して。二人とも少し落ち着いて。孫の仲裁で私は穏やかな表情をしたが、彼女は相変わらず蛇のような鋭い目で私を睨んでいる。そして次の瞬間、長男嫁が衝撃的な言葉を私に言い放った。なんでまだいるの。他人ババアは消えろ。私はその発言に唖然とした。ここは夫が先祖代々守り抜いてきた家だ。なぜ私が出て行かなくてはいけないのか。出て行くとしたら長男嫁の方だろう。彼女は平然と言い放ち、ニヤニヤしている。悔しさがこみ上げて、怒りが頭を支配しようとしているのを感じた。すると次の瞬間、ふっと孫が私に耳打ちしてきた。私はそのつぶやきを聞いて、うんとうなずき深呼吸をした。じゃあ出て行きます。私があっさり出て行くことを承諾したので、拍子抜けしたのか、彼女は口をポカンと開けていた。私は貴重品と当面必要なものをカバンに詰めて、玄関で靴を履き、家の中の方を向いて一礼をした。リビングでは長男嫁の勝ち誇った高笑いがこだましている。そして思い出の詰まったこの家を後にした。私は晴れ渡った星空を見ながら、今に見てなさいよと復讐を胸に誓った。家を出た私が向かったのは妹夫婦のところだ。妹夫婦には子供がおらず、訳を話すと快く迎えてくれた。あの時私は僕に任せてという孫のささやきに救われた。もし長男嫁の挑発に乗っていれば、今頃どうなっていただろう。最近血圧も高く、時々ズキズキと頭痛がしていた。最悪の場合、倒れていたかもしれない。考えただけでも身の毛がよだつ。実は孫は長男嫁のある秘密を握っていた。10日前の夕方、孫は高校の部活が終わり、急いで家に帰っていた時のことらしい。孫が信号待ちをしていると、長男嫁と見知らぬ男が手を組んで歩いていたのを目撃した。不審に思い二人の後をつけると、歓楽街のある店に入っていった。その店の看板を見て孫は驚愕したらしい。
そこは熟女専門のガールズバーであった。長男嫁が絶えずスマホを見ていたのは指名客の予約を確認するためだったのだ。以前彼女が私に商売と言っていたのはこのことだったのか。それにしても家事を私に押し付け、孫をほったらかしにして見ず知らずの男性とお酒を飲んでいたとは、なんとも不愉快な行為だ。私は今すぐにでも彼女に逆襲したい衝動に駆られた。私がそのことを孫に電話で伝えると、孫がそれはしない方がいいと私を止めた。孫にたしなめられ、冷静に考えてみた。まず長男嫁が私を怒らせようとした真の理由を知らないといけない。今下手に動くと真実がわからなくなる恐れもある。それに確実な証拠がないので、知らないと言い逃れをされる可能性だってある。私はとりあえず長男嫁の反応を見るべく、釜をかけるために彼女に電話した。はい、もしもし、何か用？英子さん、ちょっと聞いてみるんだけど、この前知り合いがね、あなたと見知らぬ男が街を一緒に歩いていたのを見たというのよ。は？人違いでしょ？そんなことあるわけないし。あら、そう？ここらじゃあなたみたいな背の高い女性はいないからね。見間違いでしょ？何か文句あるの？長男嫁は語気は強いが、明らかに動揺している様子だ。彼女には知られたくない何かがあるとはっきり分かった。私の心に居座る深い霧の中に一筋の光が差し込んできた。その数日後の夜のことだ。私の電話で何かを探られていると思ったのか、長男嫁はリビングで誰かに電話しているようだった。その様子を隠れて孫が聞いてくれていた。どうやら電話の相手は母の玲子のようだ。ママ、あのババア、何かこそこそ調べているようだけど大丈夫かな？あのことを知られたらちょっと面倒なことになるよ。まあそうだね、あんなばあさんには何もできないわよね。相手の話し声は聞こえなかったらしいが、孫の話を聞いて思った。長男嫁と長男嫁の母は共謀して何か目的があり、私に罵詈雑言を浴びせていたのだ。絶対に許せない。私は確証を得るために義弟を頼ることにした。彼は元警視庁の警視正で、定年退職した今は弱者のための更新所をやっている。私は孫と待ち合わせて義弟の事務所に行き、これまでの経緯を相談した。彼は事情を聞き協力すると快諾してくれた。話は分かりました。ここは慎重に動く必要がありますね。私が関係者にいろいろ聞いてみましょう。常彦さんにこんなお願いをするのは申し訳ないのだけど、よろしくお願いします。それから私たちは今後の動向について綿密に打ち合わせをした。その3日後、私は長男嫁を自宅近くの喫茶店に呼び出した。何のよ、これから人と会う約束してるんだけど。大丈夫よ、すぐ済むから。あなたにこの間私は他人と言われてなんだか吹っ切れたわ。私ももう長くないかもしれないし、あの家の財産は英子さんと翔ちゃんに全て譲ることにしたわ。するとふんぞり返っていた彼女は前のめりになり、目を輝かせた。それは本当なの？ええ、その証明としてこの念書にお互い署名捺印しましょう。彼女は大喜びし、何のためらいもなく
その文書に署名捺印した。そしてそのうちの一通を手に持ち、鼻歌を歌いながら上機嫌で店を出て行った。これで準備は整った。それから1ヶ月が過ぎた。復讐開始の鐘が鳴らされたのだ。私は長男嫁と長男嫁の母に話したいことがあると自宅を訪ねた。久しぶりに帰ってきた我が家はきれいに掃除がされておらず、あちこちにゴミが散乱していた。また庭も雑草が生え放題の状態だった。おざなりにされた家を見て、いたたまれない気持ちになった。しかし、勝負はこれからだと、顔を両手でパンと叩き、奮起を促した。私は、慣れ親しんだリビングのソファーに腰をかけた。その対面には、長男嫁の母も座っており、こちらをぎろりと凝視している。同じように、私を睨んでいる長男嫁が口を開いた。何よ、話って。まだこの家に未練でもあるわけ？単刀直入に言います。話とはお二人の秘密についてです。秘密？何のことかしら。当然のようにとぼけてきたが、想定内である。長男が他界した後、ずっとあなた方の罵詈雑言に耐えてきました。この家の家事も思うように動かない我が身に鞭を打ちこなしました。あなたがなぜそこまでするのか真意がわからないまま家を出ました。何が言いたいのよ。もったいつけてないで早く言いなさいよ。話の腰を折るように長男嫁が貧乏ゆすりをしながら叫んだ。じゃあ、はっきり言います。あなた方の狙いは、この家の土地と権利です。何をいきなり言うの？長男嫁の動揺を感じ取れたが、構わず続けた。この家の財産は、夫の他界により、私と一人息子が相続しました。しかし、不幸にもその息子が逝去し、彼の財産は英子さんと翔ちゃんが相続しています。それが何か？英子さん、あなたは今歓楽街のガールズバーで働いていますよね。どうしてそれを？そこへ翔務が2階から降りてきた。打ち合わせ通りだ。こないだ母さんが街でスーツを着た男と手を組んで歩いてるのを見かけて後をつけたんだ。え？長男嫁の顔色がさっと変わった。あなたはそこで市役所に勤めるお客の男性から耳寄りの情報を聞いたのよね。この家のある土地周辺に将来ショッピングモールができるかもしれないということを。なんでそれを？でもそんなのはったりよ。第一、証拠がないわ。証拠ならありますよ。常彦さんがその市役所の男を割り出して市長には言わないことを条件に、その男が事実をすべて話したのよ。僕がその様子をこのスマホで録画したんだ。孫がスマホを動画で再生してみせた。嘘でしょ？あなたはそれを玲子さんに相談した。土地の専門家ですものね。あなた方は多額のお金を得るため、私からこの土地を手に入れることを思いついた。そして私を亡き者にしようと罵詈雑言など我が身にダメージを与える言動を繰り返した。玲子さん、あなたの会社も常彦さんに調べてもらいましたよ。旦那さんが亡くなってから経営状態が悪くなり、銀行からの借金も多いそうですね。この土地を手に入れ、地価が高騰したタイミングで売却すれば、高額のお金が入り、会社の借金も返せるでしょうね。あなたが以前、私の家を訪ねてきたのは、
私にダメージを与えることとは別の理由があった。この周辺の土地を下見するためという目的が。それは。二人は言い逃れができないと観念したのか、うなだれていた。すると突然、私の足元に来て、長男嫁が床に土下座した。お母さん、これまでひどい振る舞いをして申し訳ありませんでした。心から反省していますので、どうか許してください。あら、変なことを言うわね。私には、義理も含めて娘はいませんよ。だって、あなたと私は他人ですもの。ほら。私はそう言うと、例の念書を彼女に見せた。どうやら、この書類に署名捺印する際、彼女は有頂天になり、内容をよく確認していなかったらしい。彼女は、私が自分の財産を贈与してくれると勘違いしたのかもしれないが、この書面には、そのような一文は一言も書かれていない。仮に、これが口頭での生前贈与にあたると言われたとしても、口約束での契約は、民法で、こちらから一方的に取り消すことができるのだ。この念書に書かれていたのは、私と長男嫁は他人なので、今後、一切の関わりを持ちませんという一文であった。それを見て、彼女はわなわなと震え出し、おえつを漏らした。彼女の母も床にひれ伏し、呆然自失状態だった。私の心の中の霧がすっかりなくなり、さやかな気持ちが訪れていた。長男嫁は念書に従い、家を出ていくことになった。今は親戚の家に居候しているらしい。また、ガールズバーの責任者に客の情報を口外したのがバレたため、首を言い渡されたようだ。長男嫁は、この家の土地の売却益を見越して、クレジットカードを使いまくっていたので、多額の借金を背負うことになった。その後、いろいろなアルバイトをするも長続きせず、借金返済のめどは立っていないらしい。そして、親戚以外にも多額の借金をしていることが親戚にバレた。彼女が追い出さないでと親族に土下座し、お情けで親戚の家の家政婦として置いてもらっていると聞いている。しかも、まかない飯ももらえず、お金がないため、一日一食でパンの耳を無料でもらうなど、惨めな姿をさらしていると噂で聞いた。長男嫁の母は経営していた不動産会社が潰れ、自宅を抵当にかけていたため、銀行に差し押さえられた。現在は長男嫁と共に親戚の家に居候しているらしい。親戚には、長男嫁の金遣いの荒さは親のしつけがなっていないからだと毎日のように説教され、泣いて暮らしていると聞いている。私はそれを聞いて、因果応報だと思った。二人とも、哀れとしか言いようがない。あれから5年が経った。我が家の周辺にショッピングモールができるという話は、2年前に頓挫し、私は、この愛おしい家で、心身ともに健康で過ごしている。その後、大学に進んだ孫は、代々受け継がれてきた、醸造所と店を再興したいと農学部で酒米の研究をした。そしてこの度、孫は夫の醸造所を受け継ぐことになった。以前働いてくれていた従業員も孫のために働きたいと帰ってきてくれた。これまで私の人生、紆余曲折があったが、笑顔でみんなと働いている孫の姿を見ると、全てが報われたような気がしている。そして、この造り酒屋に再び命が宿り、私は自分の信念に従い、行動してよかったと心から思う。